ちは。はい、本田兄弟の本田照彦です。弟の、はい、いつもご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。はい、今回もね、我々は遠隔で収録していますから、はい、ちょっと背景がお互い違いますけどね、はい、そうです今日もこのような感じでやっていきたいなと思います。はい、はい。お、なんか動いた動いた今日はね、安田さん、なんか、はい、話題の提供とかありますか？難しいですね。うん、そうですね。まあ、それでは、じゃあ、はい、テレコさんが最近ハマっていること。あ、テレコさんが最近ハマっていること。ああ、なるほど。難しいですね。いや、私、ほら、熱しやすく冷めやすいタイプだから。ああ。あの、一時期、あの、あつ森をやってる話をしたと思うんですよ。ああ。集まり動物の森をね。あれをしたらね、もう飽きちゃったんですよ、はい、実は。そう、あ、もうなんかね、飽き気味ですよ、あれ。うん、ああ。しょぼい釣り。そう、しょぼい釣り竿。いや、なんかね、普通の釣り竿を使えるようになって、で、リメイクっていうのがあってね、はい、あの、うんうん、釣り竿の色を黒とか赤とか黄色とかピンクとか色を変えられるようになったんですけど、はい。だからなんだっていう感じじゃない？うん。なんか耐久度が上がるというか、その回復するみたいなんですけどね。ああ。うん、だから何っていう感じですよ。まあ、まあさ、うん、そうなんですよ。うん、そうね、最近ハマっていることね。難しいね。ほら、僕は、あの、僕といえばというか、はい、その、うん、我が家でマインドフルネスって言いまくってるでしょ、私。まあ、そうです。ね。でその、うん、まあ、マインドフルな実践っていうのは、僕がね、高校卒業して以来ずっと続けているんですけど、まあ、それをハマっているといえば、うん、あの、冷めずにね、きちんとあの、うんうんうん、日々の生活の中で実践していることかなと思いますよね。例えばね、あの、朝起きるときからほら、あの、これ話したのかな？わかんないですけど、あの、はい、朝目覚めるときから僕はマインドフルであれをあろうとね、するわけなんですよ。うん、あ、つまりどういうことかというと、朝ね、こう、意識がこうパッと覚醒するじゃないですか、じわじわと。はい。だんだんとね、こう覚醒していくときに、あの、最近だったらね、ほら、うち田舎だからさ、私が今いるところは田舎なので、ね、見てわかるよ。うん、なんでね、あの、チュンチュン、チュンチュン、みたいな。うんうん、小鳥のさえずりがね、聞こえてくるわけですよ。はい。そしたらね、その、小鳥の声に、心をね、寄り添わせるんですね。というと。いやいやいや、僕はわかります。あ、わかりますか。あ、うんうん、もうちょっと丁寧に説明しますと、その、チュンチュン、チュンチュンっていう音に、音、だけに、ね、最初はこう心を向けてみるんですよ。これはいわゆるその なんて言いますか、集中的な心の向け方ですね。ただ一つの対象に心をあの向けるという仕方の集中をするわけですよ。そしたらね、まだほら意識がデイリーモードになってないから、起きたばっかりで、あの、活動のね、はい、こういう、そのやりとりをしているような意識状態になってないので、なんていうのかね。寝ているときと起きるときの中間ぐらいの意識なんですよ。あー、なるほど。で、その意識で、その小鳥の声にね、ちょっと心を寄り添わせて、しばらくそのいるわけね。あの、布団の中で。うん、そしたら、あー、なんて言いますか。いいんですよ。心地いい。うんうんうん、心地よいんですね、うん。で、その心の状態から、まあ僕だったら慈悲の瞑想をしたり、あの、ヴィパッサナー瞑想をしたりとかするけれども、うん、
で、そういう、なんだろう、ちょっと普通の生活では、あまりシフトしないような意識のあり方とか、心の状態にチューニングしておくことによって、チューニングしておくというか、そのおのずとチューニングが起こることによって、その後の生活、例えば起きて、歯磨いて、顔洗って、ご飯食べて、筋トレして、プロテイン飲んでという、その一連の生活のね、展開が、この心の質のまま、まあ、ままとは言えないけれども、その最初のポンっていうね、初動が、その心の質で展開していくんですよ。僕の場合は。ああ。いやいや。それがね、すごくね、心地いいというか、私は好きだからずっとやっているんですよね。そういうのは、こう、一つハマってることといえばハマってることですかね。もう生活の一部になっているかもしれませんね。ああ。まあ、それと同じような図式が詩吟の稽古とかね。でも、私の場合は。銀を通して、その銀の稽古の中で、そういう、まあ、微細な心というか、そういうモードに、そのチェンジしていくことによって、その銀の稽古が終わった後も、その心で日常の生活に、再び、その、入っていくことができるというか、そういうやり方になっちゃうので、で、そこで、開けてくるその世界の見え方とか感じられ方とか、そのもちろんその交わりにおいても、別のね、今までこう私がこの感じでやってるのとはちょっと違うその関わり方、そこでできるようになってるっていうのがね、私は結構いいなと思っているので、なんかそういう側面でもね、私は銀を捉えていきたいなと思っているわけですよ。なるほど。っていうことをね、このサングラスかけたやつが言ってると、ちょっとなんか、どうしようかなと思いますよね。なんか目が私ちっちゃいからね、今日ね、顔がむくんでるので、ね。いや、なんか。コメントですね。いや言ってくれるのかなと思って期待しましたよ。僕の方が小さいですよ。いや、なんかね、エレベーターの中でね、はい、あの方、あれですよね、インドネシアにいるけど、韓国国籍の方ですよね。うんうん、なんか見たい。ねえ、こんにちはってなんて言うのって言って、こんにちは、おお、日本人かみたいなね。あれびっくりしましたね。びっくりしました。そう。それでなんか目がちっちゃい話になっちゃったりして、ね。あの人もなかなか小さかったですけど、まあそうかもしれませんね。そう、はい、インドネシアの方結構目がパッチリしてますからね。それに比べると ね、それに比べるとね、まあ、目がね大きい小さいでその人の価値は決まらないよ。私もね二重に憧れますけどね。正直。ああ。人絵の方が好きです。ああ、そうなんですか。いいんじゃないでしょうか。だから、安里君、今日緊張してますね。そうですか。緊張してますね。今までね、なんかこう、音声だけだったから、まあ、実はね、こう、パソコン越しに、まあ、兄がパソコンの正面に座って、僕がだいたい左で、なんか丸椅子に座って、僕、だいたいね、兄と顔を合わせることなく、まあ、なんか自分の方、下の方。こんな感じで、こんな感じでやってるからね。そうね。いや、でも逆に、って、この間言ってた。でもね、いざね、ここにね、カメラがあると思うと、でね、もしかして僕のことを見てくれている人と目が合っているかもしれないと思う。そうね。このあれをね、その対話するときのポジションって大事ですよ、やっぱり。確かに。ねえ、なんか面談するときもさ、これでやるのと、これでやるのとやっぱ違いますもんね。しかも、この、何？
沈黙の間、僕はこの間を大事にしたいんですよ。例えばその我々のこの時間の中で言葉がそこに現出していない時間、これも私は大事にしたい、ああっていうこの間ね、でもあの文化が、ね、違えば、例えばこうアメリカ人とかだとこの間がこう、ってこうなっちゃうらしい。ああ、これも難しいなと思いますね。僕も兄と一緒で間は好き。ああ、そうなんですか。ええー、この間が。そう、この中で間を、なんて言うんでしょう、尊重できる、この間、大切にできるその間柄と言いますか、そういうのがね、理想かなと思いますよ、私はね。まあ、このぐらいで、今回は。はいはい。じゃあまた次回の動画でね、お会いしたいと思います。ありがとうございました。